ここはですね、ご覧の通り皆さん誰でも知ってると思うんですけど、南京東路の歩行街ですね。朝の南京東路の歩行街です。ちょっと今日はなんか天気は良くないですね。ちょっと曇ってますね。まあ朝なのでここ歩いてる人たちは観光客はいないですね。全員多分こう仕事を出勤する人ですね。こうやって見てると日本みたいにこう日本のサラリーマンが持ってるこうカバンですね。ああいうカバンじゃなくてリュックの人が多いですね。バックパックの人が。まあそっちの方が楽ですからね。ほんと人少ないですね。今年の共産党100周年の時のあれ7月1日がメインのイベントだったと思うんですけど、6月の末ですね、私ここ来ましたけど、さっきのところから向こうのワイターまで1時間かかりましたからね。ものすごい人でしたね。今だと多分10分かかんないぐらいで多分着くと思うんですね。まだこれ店も開いてないですね。あんたの店も。ちょっと朝シリーズを時々やりますね。一応これここ信号あるんで赤になったんで止まらないといけないですね。気づかないとこうそのまま行ってしまいそうなんですけども、一応こう信号がありますね。夜の人が多い時だと警官がこう止めてますね。皆さん渡っていくんですけど、一応私は法律を守る人なんで待ちます。この間ちょっと自転車で走ったらいけないとこ走ってて捕まったんですけどね、50元罰金でした。でそれを中国人の人に言ったらですね、友達にあれ1回目だと罰金取られないよって言われて、私2回目だったんですよね。去年かなんかも走ってはいけないところ走ってて、大通りだと自転車走っていいのかどうかよく分かんないんですよね。今度からちょっと大通り自転車で走るの怖いなと思って、知らない間に違反してて、その場でパスポート見せて一瞬ですね、手続きもなんかこう写真撮ってで QR コードみたいなのが印刷されたやつ、レシートみたいなの見せられて、でジーフバーで払ってくださいと。もうほんとすぐですね、手続きが。ちょっと写真撮りますね。一応法律守ってるんですけど、日本でも交通違反は結構ありましたね。避けて通れないですね、車乗ってたら。
まあちゃんと完璧にやればいいですけど、ちょっとした駐車違反とかありましたね。あとスピード違反まあでも日本を出てからはですね、完全にゴールド免許になりました。でも日本行ってレンタカー借りてあれですね、ちょっと失敗したことありますね。鍵を中に入れてロックしてしまって、車をエンジンかけたままでその時 JAF 呼びましたね。 JAF の会員になってないのに。なのであれ1万円以上取られたんじゃないですかね、鍵開けるだけで。すごいショックでしたね、あれは。まあ本当に人少ないですね。まあ上海住んでるとあんまここに来ることないと言いたいんですけど、なんだかんだで私よく来てますね。これ月2回ぐらい来てるんじゃないですかね、平均すると。別に何ってわけじゃないんですけど、 YouTube の撮影で来てますね。この辺のビルかっこいいですよね。やっぱり今のビルと違って、まあこれも結構外装とかやり直してるんでしょうけど、外装内装ここ昔前も言ったんですけど、高架道路があったんですよね、確か。それなくなったんですよね。なんか見た目的に良くないからですかね。それでなんか地下走ってますよね、この車、この下を。もうちょっと向こうかな、トンネルになってますよね。ちょっとせっかくなんでワイターのとこ行きましょう。ほんと早かったですね。合計時間ちょっと途中でカメラ止めたんで分かんないですけど、10分ぐらいじゃないですかね。人がいないとほんとすぐですね。船がすごい数ですね。やっぱり夜より昼の方が船通るんですね。まあ見やすいからですかね。夜だとあんまり船がいっぱい来ても分かりにくいからですかね。なんかこう広い景色を見ると気持ちいいですね。
日本と比べたら中国全般的にこう道が広いですけど、それでも普段生活してるマンションとかでいるとあれですね、まあ私の部屋狭いですからねもっと広いとこ住んでもいいんですけど、まあなんか広いところ住んだら住んだで掃除とかめんどくさいなって思うんですよね。あとなんか日本に帰った友達あわっこさんとチャットでやり取りしてたんですけど、家賃すごい上がってるなっていうので、まあ上がってるって言ってもこの 2,3 年で上がってるのかどうかちょっと分かんないんですけど、あわっこさんが前住んでた6、7年前と比べてだいぶ上がってるなって言ってましたね、住んでた場所が。めっちゃでかい船が来ましたね、あれ。なんか写真の T シャツですね。あのビルとか相当でかいですね。こんな遠くから見てもあれだけでかいんですから。なんか私今ピラミッドとか肉眼で見たことないですけど、まあ多分見てすごいなって思うんでしょうけど、こういうのも2、300年後の人見たらどう思うんですかね。2、300年後の未来の人が見たときに、なんかちっちゃいビルだなって思うんですかね。将来もっとでかいビルができるようになって、それとか将来的にはそんな高いビル作らなくなって、昔はよく作ってたなっていうふうに思うのが、こういうでもこっちのビルは昔にしてはすごい豪華なでかい建物だったんでしょうね。すごい本当広いですよね、景色がこうずるっと。気分がいいですよね、こういうとこ来ると。景色自体はもう見慣れたもんですけど、でもやっぱりこう時間帯によってこう見え方がなんか違いますね。
まだでもこれ海外の旅行者はいないですからね。まあ来年の北京の冬のオリンピック過ぎるまでは一般旅行者は開放しないでしょうね。そうしないと何があるか分かんないんで、なんか日本の方が先に開放しそうな感じはしますけどね。ここから船乗ってみようかなと思います。渡し船。これはまあ観光客が乗るあれじゃなくて、本当生活の足として使ってるあれですね。確かそこにあったと思うんですよね。こっち行くと71の電動バスのバス停ですね。駐車場か。さっきなんか青いジャケット着た若い女の子2人は、あれはなんかボランティアですね。掃除してるんですね。あれ、こっちじゃなかったでしたっけ。これでもクルーズの方ですよね。ただ普通に渡るだけのやつ。あっちですね。こっちはクルーズの方ですけど、あそこですね。確か現金で買わないといけないですよね。乘客们应将面上传的秘籍影响人的安全横略，本航线将临时开航，并采取临时措施。将临时开航，并采取临时措施，敬请谅解，谢谢配合。娘不倒。乘客们应将面上传的秘籍影响人的安全横略，本航线将临时开航，并采取临时措施。敬请谅解，谢谢配合。なんか登録しないといけないですかね。乘客们应将面上传的秘籍影响人的安全横略。一応名前とあれですね、連絡先と体温と書くようになってましたね。ちょうど今船まだこっち来てないですね。ここ夜何回か乗りましたけど、昼間これ乗るのまだ2回目かな。向こうから乗りましたね。船がこっちに向かってきましたね。あの船ですね。うまいこと横付けできるんですね、これ。こっから
ほとんど乗ってなさそうですね、人。一応向こうがこう降りる人ですね。こっちは乗る方で。割とこれ自転車の人多いですね。うわ、すごいなんか揺れ出しましたね、船が来ると。自転車の人らは地下鉄で自転車乗るわけにはいかないし、橋行くって言ってもないんで、これで渡ってましたね、電動バイクに。なかなか開かないです。おばちゃん何を言ってんのかちょっとわかんないですけど、なかなか開かないですよ。開いて向こうの人が降りてきましたね。ほとんど乗ってないですね。二輪車1台だけですね。それじゃあ乗りましょう。これやっぱり自転車が乗れるようになってるんですよ。これ昔のあれかな。確か上に行けるはずなんですよね。あれこれって2階はないのか。無理ですねこれ。あれなんか私前乗った今まで乗ったやつってこう上のデッキに行けたんですけど行けないですね。ここから景色見るしかないですね。あともしなんか船が沈むようなことあったらここにライフジャケットが収納されてるんで、ここでしばらくここ座っときましょう。もうちょっと出発まで時間かかると思うんで。出発しますね。向こうに真横に行くというよりはちょっと斜めに行くみたいですね。Y段の方ですね。
かなかゆっくりですね。あの辺に着くのかな多分。私向こうから乗ったことあるんですよね。ルージャーズイの方からワイダーの方に行くので、確か乗って、こっちも乗ったことあるのかな。一回乗ったような気がしますね。まあ2軒で乗れるんで気軽ですよね。あと時間もそんな長くないんで、クルーズとかだと多分1時間ぐらいかかるんですけど、これ本当10分ぐらいですからね。あそこですね。到着しますね。旅行に行かなくても、上海住んでてもちょっとこれ乗るだけで観光気分になれますね。だから普段ちょっと地下鉄でなんかこの橋じゃないわ、この川を行き来する用事があるんだったら、ちょっと時間余裕作ってこれ乗ると旅行気分になれるかもしれないですね。昔ここでご飯食べたことありますね。なんか友達に誘われて、ライフネット生命、ネットライフ生命、ちょっと会社名はっきり覚えてないです。出口さんっていう社長さんがやってるネットの生命保険会社の方が来て、ここで講演会みたいなのあって、なんかそれ一回友達に誘われて、ここでご飯食べながらなんか聞いた覚えがあるんですよね。今思い出しました。こっち側が開くんですね。ここが開くんですね。これドアですね。到着しましたね。なんかやっぱりロープで縛るんですね。向こうから乗ってくる人がもう待ってますね。ところもブルージャーズイのすぐ横のところに来ますね。これもうすぐそこ金融街ですからね。これちょっとマンションですけど、このマンションすごいな。めちゃくちゃいい場所ですよね。
これって信号ないから渡っていいですかね。どっちから行ったらいいんでしょうね、ルージャーズに。よくわかんないですけど。ドンチャンルート。そうですね。とりあえずここで一旦終わりたいと思います。まずちょっとルージャーズの方を歩いていくんで、また別動画にします。それではありがとうございました。